見ないで。うん、見ないよ。素敵なドレス。あ、素敵なドレスやな、リータン。素敵ですね。おかん、素敵なドレス。本当だ。みゆみゆ。ジョンが。はい、牛してや。牛。素敵なドレスだから見ないでね。うん。ちょっと待ってて、ね。ちょっと待っとく。うん。素敵なドレス着替えてきて。素敵なドレス。素敵なドレスやな。あそこで、あそこでドレス選んでたん。極め十分になった。極み十分になったん。極み十分の素敵なドレスになった。すごいね。はい、牛してや。いいよ。すごいな、リータン。極み十分になったん。極み十分になった。ちょっと待っててね。うん。ちょっと待っとくわ。見ないで。見んとくわ。写真撮らないで。写真撮らないよ。見ないで。あ、見たらあかんのか。はいはいはい。ごめんごめんごめんないで。ごめん。はい、見ないよ。はい。素敵なドレス。ああ、素敵なドレスやな。あれ、リタちゃん素敵やな、それ。どこで買ったん、それ。これにな。どれ？これ、うん。うん。これ。ああ、それか、お姉ちゃんのやつな。素敵なドレス。素敵なドレスですね。おかも素敵なドレスにして。素敵なドレス。はい、ちょっと着替えてきてや。え？もう一回着替えてきて。いいじゃん。これになるからさ。うん、わかった。見ないで。うん、見えへんで。素敵なドレス。素敵やな、リータン。素敵なドレスやな。あ、牛じゃん。牛。はい、ありがとう。はい。たっくんは、うん。これのね、うん。これのフルスク着て。え？これのフルスク、これのお安くな、着るわ。そうさせてもらうわ。ここに。うん。これにして。うん。そうさせてもらうわ。して。そうさせてもらっていい？リタちゃん時間のす。ね。これにするね。素敵なドレス。素敵ですな。素敵なドレス。あれ牛ありがとう。おおきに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 。おおきにリーおタちゃん。かんも。おかんにも牛すんの。